さてと、もう満足だから帰りたいんだけど。だがここって地下渓谷だよな。いやもう本当に死にたくないから帰りたいんだって。ここの鉄だけ掘ってと。ちなみに帰り方は？もちろん階段掘りだろうな。でも、今回の冒険でかなり鉱石も集まったし満足だよ。ま、途中結構危ないところとかあったがな。ワンチャン死にそうだったわよね。それは言わないで。まあ、あとは帰るだけだし死ぬこともないでしょ。おお、土になったってことは地上が近そうだね。どこに出るかしら。入り口はイグルーの地下室だったかな。海じゃなければいいけど。お、よかったな。ちゃんと地上に出た。でも夜だったみたいね。出たいんだけど。外に出れば安心だと思ったのに。やばいぞ、とりあえず逃げなきゃ。いや、わかってるけど。クリーパーが爆発したわよ。何やってんだよ、早く空に逃げろ。そうなんだけど手持ちにないから一度インベントリを開かなきゃ。そのためにはモンスターから離れて安全な場所じゃないと。もう、地上に出る前に手持ちにロケット花火を持っておきなさいよね。いや、まさかこんなにモンスターに襲われるなんて思わなかったんだよ。よし、この辺りだったらインベントリを開けるかな。よし、早くここから逃げましょ。うん、でもちょっと待って、友枝村の方角はどっちだ。そんなの飛んでからでもいいだろう。ああ、それもそうか。ふう、危なかった。あそこで死んだら元も子もないわね。散らばったアイテムも回収できる気がしないしな。あはは。いやー、なんとかなって助かったよ。ロケット花火も30個あれば帰れそうだしね。そうね。さあ帰ったら今回の成果を見てみましょ。あとは地図もはめなきゃだしな。ぼこすけのお墓参りにも行かなきゃね。やることがいっぱいね。さあ、座標的に多分この辺りのはずだけど。おお、ここは海底神殿だ。よかったわね。ちゃんと帰ってこれて。しかし南に行ったはずが北から帰ってくるという。ちょっと座標がずれて北に行きすぎちゃった。もう夜明けじゃないの。徹夜して帰ってきちゃったね。まあいいや、とりあえずこのままアイテム整理しよう。シュルカーボックスにも結構アイテムを入れてたもんな。うん、やっぱりシュルカーボックスがあると洞窟にいくらでも潜ってられるね。さて、今回の成果はこんな感じになりました。おお、鉄が結構集まったじゃないか。他の鉱石もそこそこあるわね。うん、何より嬉しいのはダイヤが26個も見つかったことだね。ああ、これを幸運さんのツルハシで掘ったらいくつになるんだろうな。他にやることがあるからまた今度やろうかな。まずは取ってきた鉄と金鉱石を焼こう。間違えてダイヤ鉱石を焼いちゃダメよ。そんなことはしないよ。鉄は3スタック弱。まだまだホッパーの必要数には遠く及ばないな。そうね。アイアンタイタンにどれだけ溜まってるか気になるところね。全く溜まってなかったりして。いや、壊れてるとはいえスポーンはするから。出発前ってどれだけあったっけ？確か5スタックぐらいだったか。10スタックぐらい溜まってないかな。それだけあったらだいぶホッパーが作れるな。ま、あんまり期待しない方がいいわね。後でショックを受けるかもしれないからな。うん、まずは着地が決められるか。高さは完璧だからあとはこのまま。これは決まった。ふ、天才か僕は。それぐらいそんなに難しくないだろ。おお、そんなことよりすごい、めっちゃ鉄が増えてるぞ。すごい、本当に10スタックぐらい増えてるじゃないの。これはめちゃくちゃ嬉しいね。ま、アイアンタイタンを直した方が早いんだがな。うん、本当に近々直そうかな。マジで？うん、だっていつまで経ってもガーディアントラップが作れないし。ちなみにこっちのゴーレムトラップは？おお、思ったよりあるじゃねえか。でもこれでもまだまだ足りないんだよね。さあそれは置いといて、倉庫に行くよ。そうね、地図をはめなきゃいけないもんね。今回は雪原の地図だからどんな感じになるのか楽しみだよな。うん、ただ周りがないからそれがどう見えるか。変な感じになっちゃう？実際はめてみないとわかんないね。さて、一番下だね。ほい。さあどうなったかしら。おお、でも結構いい感じじゃないか。うん、確かに右がないからバランスは取れてないけど、大きくなったらここは強調されるわね。う？これは右4マスを埋めたいね。それはまた今度ね。うん、ちなみにこの緑色の場所はメガタイガだったよね。ああ。そういえばジャングルはどのあたりだったか？メガタイガから北西かな。このあたりだと思うよ。なるほど。そうなるとジャングル側の地図も埋めたくなるわね。だったらもっと東のメサも埋めたいよな。
うん。てかこれ完成がないからどこまで伸ばそう。あとは横に伸ばしていく感じでいいんじゃね。それもそうね。あ、そうそう、コメントでゴミ箱への回路がおかしいんじゃないかってあったんだ。え、そうなの？クロック回路は正常に動いてたけどな。確か、このトーチがダメなんじゃないかって、横のホッパーが干渉しちゃうからここで止まっちゃうんじゃないかって言われてたんだ。なるほどね。これは調べてみる必要があるわね。詰まっちまうと仕分け自体もされなくなっちまうからな。そうだね。何かいらないアイテムは種とかでいいんじゃない？そうしようか。とりあえずワンスタックぐらいでいいか。これをトーチより上のホッパーに入れよう。あれ、このカチカチっていう音はクロック回路が作動してる音よね。うん。ってことは下のゴミ箱が作動してるっていう証拠。あれ、じゃあ上のホッパーで詰まってないのね。うん、確かにトーチはホッパーに隣接してるけど干渉してないね。そうなんだ、よかったわね。教えてくれた方々、ありがとうございました。やあ、久しぶりだねココスケ。地図埋めが進んだから報告に来たよ。こないだ行かなかったもんね。だから今回は2枚分の地図を持ってきたよ。あ、さっきのインベントリにあった地図はココスケに渡すようだったのか。うん、そんじゃいつも通りちょっと失礼。相変わらずお墓を壊していくスタイル。ちゃんと元通りに戻すからさ。お、こう見ると結構あるな。もともと9枚入ってるわね。今回2枚持ってきたからこれで11枚だね。すげえな。だがこのままだとチェストがいっぱいになっちまうな。あと空きスペースが4つしかないわね。うん、さすがにラージチェストにするのはな。下にホッパーを繋いでもう1つチェストを作る。まあ、やむを得ないわね。本来なら9枚で終わる予定だったからね。そうだポコニャン、今回も何か渡したらどうだ？そうだね。じゃあ、今回見つけたダイヤ鉱石を半分あげよう。え、半分も？うん、前回来れなかったからね。霊夢、こっそりここに来て墓荒らしとかするなよ。いないわよバカ。13個ってのはちょっと渡しすぎだとは思うが。うん、でも最近ダイヤを全く使ってないからさ。そういえばそうね、装備も村人との交易とかエンドシティとかでも手に入るからな。だからどんどん増えていく一方なんだよね。さあ、ちゃんと元通りに戻してと。よし、オッケー。そんじゃココスケ、新しい地図が完成したらまた持っていくからね。今度はお墓参り忘れないでよ。わかってるって。そんじゃ、帰ったら何をする？今回はこれで終わりだけど、次回はまたガーディアントラップの続きをしようかな。でも、まだまだ鉄が足りないんでしょ？なんとか次回までに集めておきたいな。ま、なんだかんだあと3分の1ぐらいだからな。